こんにちは、受験情報チャンネルのブラック先生です。今日は就活について、一度この辺でスケジュール等々をまとめておこうかなと思って、今日のテーマは就活についてにしました。で、大学4年生もう就活始まっちゃってるので、もう頑張っていただくしかないので、たった一言頑張れだけです。私朝と夕方なんですけども、犬を連れて散歩に行くんですが、結構最近、リクルートスーツを着た、男の子女の子が駅へ向かって歩いていく、あるいは夕方だと駅から帰ってくる姿を見るので、まあ今一番大変な時なんだろうなと思ってまあ心の中で頑張れって応援してます。ですので大学4年生はもう何も言うことはないので、頑張っていただくしかないです。で、今日のお話のメインは、今大学の3年生こちらですねのお話になります。で、今のスケジュール的なところを押さえておくと、エントリーシート、サマーインターン向けのエントリーシートを書いて、サマーインターンをこれから、やっていくんだろうなっていう、時期だと思います。で、サマーインターンは、やらないよっていうことであれば、まあ、夏以降ですね、この時点でエントリーシートを書いて、秋冬のインターンに向かっていくっていうことになると思います。で、そのインターンを経て、来年ですね、解禁になって、就活戦線が始まっていくっていう段取りになると思うんですけれども、意外に時間があるようでないっていうことがありますので、できれば早め早めに、やっておいていただければなと思います。で、その早め早めにっていうのの一つが、OB/OG 訪問ですね。先輩を訪問して、企業の状況だとか、どんな仕事をするんだとか、いろいろな話を聞いてくることになると思うんですけれども、これが解禁に近づけば近づくほど、あるいは解禁が終わって、説明会等々が始まると、OB/OG に会いたくてもなかなか、アポが取れないなんていうことが、ありえますので、要は解禁された、じゃあ頑張るぞっていうことで、来年になった時の大学4年生ですねが、殺到しますので、 OB/OG とのアポイントメントが取れないっていうことにならないように、早め早めに今年のうちに、遅くとも秋から冬にかけてインターンをしながら、OB/OG 訪問を、並行して進めていっていただければなと思います。で、スケジュール的にはこんな感じなんですけれども、そもそもの話、エントリーシートを出すっていうことは、その企業に、少なくとも興味がある、入れたら入りたいなぐらいの気持ちはあるっていうところだと思うので、ぜひその前にですね、これをしっかりやっといていただきたいんですね。自己分析、どんな仕事をしたいのか、どんな業種で働きたいのか、勤務地はどういうところが勤務地として自分は希望しているのか、とうとう自分の条件が、希望することがあると思いますので、それをしっかり、見つめ直して、じゃあこの中で自分にとっての、大事なこと、自分にとっての重要な点っていうのはどこなのかっていうところをしっかり整理しておいていただければなと思います。例えば、こういう仕事ができれば、どんな業種でもいいんだ、例えば経理の仕事がしたいんだ、経理の仕事だったら業種は構わないっていう考え方もありますし、例えば、何でしょうね、ロボットを作りたいんだ、ロボットを作りたいから、それに合う業種じゃないとロボットは作れないので、そこで絞り込んでいくっていう考え方もありますでしょうし、逆に、海外で働きたいんだ、勤務地が優先なんだ、海外で働きたいので、それさえ叶えば他は、ある程度目をつぶっていろんな業種、いろんな仕事にエントリーしていくんだっていう考え方もできるでしょうし、そこは人それぞれなので、ぜひ自分を見つめ直していただいて、自己分析をしていただければなと思います。
で、それさえまずしっかりできてしまえば、企業分析に進んだ時に、企業がだいぶ絞り込まれていると思いますので、だいぶその絞り込まれた中でじゃあ、さらに自分にとって有利な会社はどこなんだろうっていうことで判断をしていけば効率的に、あるいは就職した後にやっぱりここじゃなかったなんていうミスマッチを防ぐことにもつながると思いますので、ぜひそこをしっかりやっていただいて、特にサマーインターンやろうと思っている、大学3年生はもうぼちぼち慌てていただかないといけないかなと思っています。で、これなんですね、初任給より30歳給って書いたんですけれども、この自己分析がしっかりできていて、自分の志望がしっかり固まっていれば、企業がその会社がだいぶ絞り込まれるよっていう話先ほどしたんですけれども、そのなぜこの絞り込むことが、大事かっていうと、そうやって絞り込んで、就職した先っていうのはそう簡単に辞めることはないと思うんですね。で、最近の企業の傾向を見ていると初任給はあんまり高くないんだけれども、30歳になったあたり、まあ、ですので大学を卒業して、5年から、もうちょっとですか 7,8 年経つといきなり給料がガーンって上がるような、会社が多く見受けられます。ですので、企業分析をするときにあそこは初任給が高いからあそこは初任給が安いからっていうことで、決めてしまうよりもまずは自分のやりたいこと、入りたい仕事、入りたい会社っていうところで判断をして、でそこできっちり、まあ、最低10年は勤めるんだっていう気持ちでいさえすれば、その会社に入ってから、10年、経験を積む中で給料がゴンと上がる機会があると思いますので、そこを、見越して、就活に準備していただければなと思います。で、まあこれは余談なんですけれども、数年前に、大学に入った今大学3年生この学年ですね、今大学3年生の理系の、お子さんっていうかもう大学3年生ですからすっかり大人ですけれども、大学名は伏せておくにしても、もう大学とし、まあ、大学受験のレベルとしては、最上位トップクラスっていう形の、国立大学に行ってるお子さんとちょっと先日お話をしたんですけれども、今大学3年生で、先輩に話を聞いてもし大学4年で卒業して就職するのであればもうぼちぼち動き出さないといけないから、一つ上の学年の先輩に話を聞いて、大学3年生のうちにどんなことをしといたらいいかなっていうヒントにしようと思ったらしいんですけれども、一つ上の先輩が、言うには就職活動中の出来事について、他言無用っていう契約を、企業と結んでいるのでそれは話せないって言われたっていうことなんですね。で、その先輩の、スケジュールを聞いてみたら、確か3月1日が説明会の解禁で6月1日が今年ですね、6月1日が、まあ、採用活動解禁だったと思うんですけれども、3月を過ぎて4月の頭初旬ぐらいにもう内定を持ってるっていうんですよね。でもうそこに行くことが決まっていて6月1日に、になったら正式に内定をもらえるという段取りになっているっていうことなんですよ。ですので、守秘義務契約を結んで、他言無用っていう形になっているってことはもう早くから、まあ、いつの段階だかは知らないですけれども事前の早い段階から、この先輩は
まあ、ある大企業らしいんですけれども、技術職として、もう内々定がずっと口約束で決まっていて、3月1日の説明会解禁を過ぎたあたりにはもう内々定の話が、いただいていて、6月1日解禁になったらもう内定決定っていう形になっているようです。まあ、超トップクラスの技術、理系の技術職っていうことなので、企業の側も欲しい人材だったんじゃないのかなって思いますけれども、まあ、そういった形で、口止めをしつつですね、人材を確保していくっていう企業もありますので、一般の学生さんは、どちらかというと受けて入れてもらうっていう形にどうしてもなってしまうと思いますので、少なくとも出遅れることのないように、早め早めの準備をしていっていただいて、来年の解禁の時には、ある程度、まあ、来年のこの段階ですね、この段階にはある程度、目星がついているようなスケジュール感で動いていっていただければなと思います。くれぐれもですね、解禁になったから、こっから動き出そうっていうのはもうすでに手遅れですので、まあ、今年の大学4年生最初の話に戻っちゃいますけども、もうここから今から始めたのではもう手遅れっていう形で、もう頑張っていただくしかない、去年からの積み上げプラスここからの頑張りっていう形になるかと思います。では今日のお話はここまでです。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。